この通気口には入れんの？まだ小さすぎて入れないとかなりそうやけど、ギリギリ通ることができる。入ります。割と一本道やから迷うことなさそうでいいゲームやね。地図見よう。地図、あ、地図見られんのか。右前まっすぐ行こう。どうした？第六感急に目覚めたな、能力に。これ振り向かなあかんのか。はい、おお、前から分解。青、オッケー。こいつあれか、さっき通知口に入っていった赤ちゃんか。うわー、殺し方が毎回えぐいね、微妙に。危ねえ、あと2秒で死ぬところやった。今日僕ランク B しか出してへんな。すいません、ちょっと今氷結飲んでるから多分感覚が鈍ってるんやろな。これあれか、赤、さっきの赤ちゃんの部屋に繋がってるんかな。あ、違うかった。はいはいはい、ちょっと戻っていいですか。さっきの右の部屋、右の通気口が気になる。ん、入れへん。あー、なるほど。こっちがあれか、あのマネキンの部屋に繋がったんか。さっきの赤ちゃんのマネキンはここから来たってことかな。OK。 これはまた新キャラの部屋なんかな。椅子に切り刻まれた跡が残っている。引き出しの中には見たこともないキックが入っている。赤黒いサビで覆われており使えるものはなさそうだ。くちばしが特徴的な女の人かな、髪型的に。絵のタイトルが書かれてる。絵のタイトル予想する？くちばし女。ちょっと小原さんのセンスのなさが出てしまったな。田辺四世自画像。自画像なんや。特に何もなし。いっか。田辺四世さんが今回の敵かな。田辺さん、うわー、拷問道具がある。こんなでかいの見たことないわ。実際にリアルにこんなんあるんすかね。漫画とか映画の世界でしか見たことないですよ、この横に触れるギロチンみたいな。鍵がしているあるようだ。あ、鍵が必要なのね。特に何もない。大きな残り。はいはいはい。これは一体何もないやん。いろいろ拷問器具はあるけど拾えるものが何もないっていうね。とりあえずこの鍵のかかってる箱だけ覚えとけばいいかな。ふう、ずいぶん危険な空間に入ってしまったな。これで自分の顔が見れるんでしょうか。イケメン、小村さんと似てるな。僕が映っている。だいぶ特徴的な服やね。やばい、背後霊がいたか。あ、これあれ、田辺四世かな。なんか赤い部屋みたいな演出やな。主人公無視やん。全然振り向こうとしひんやん。クリックしたら分かったかな、出てきた瞬間。リピーターアフタミー。はい、一回だけの演出。とりあえず主人公には背後霊がついることが分かりましたね。多分主人公の危機に助けてくれるんやろうな。外出ちゃったよ、鍵を探し求めて。右行きます。ふう、結構広いね。ここも拷問部屋か。僕を拷問してくれ、シャンチョくん。不安な夜。消えゆく希望。ほう。
特になんぼなし。不安な夜、消えゆく希望。ちょっと病んでる中学生が描きそうな絵やな。わあ、ちょっとなんか目の錯覚起こしそうな空間に入りましたね。なんとなくトランプしたくなる部屋やな。子供部屋かな。おお、拾えた。金色のネズミ像を手に入れた。なんでこれは拾えるんやろうな。他のやつ拾えへんのに。緑色の生き物が描かれている。何か描かれているようだ。この世界にない何かを生み出す力を僕のお母さんは魔法と呼んでいた。魔法の力は人を笑顔にするけど悲しませてしまうこともあるみたい。前に魔法で作った生き物はプニプニしてて可愛かったけど、人を悲しませる力を持っていた。最近見かけないけど、どこに行っちゃったのかな。あ、こいつのことかな、緑の生き物。仮面の人と多分これ同じ境遇の人かな。お母さんってこいつのことかな。お母さんって呼んでたみたいな、仮面の人。よし、今回のステージのボスはこいつかな、もしかしたら。アヒルのおもちゃ。本棚には女神の教えを関する本、絵本などが並べてられている。僕が読んだことある絵本も少しある。同じ境遇のやつやな。おもちゃの箱だ。いろんなものが入っている。お、できた。いるんやったら声かけてくるよ。君誰。どうも、小村です。今遊ぶのは危険な気がするな。アイテムが足りんとかなりそうやけど、戦うしかねえ。遊びましょう。ゲームする。ここゲームある。お、遊ぶ前に自己紹介。はい、ロキ6歳か。ロキ、裏切りそうな名前してんだ。お、数数えられない系男子。同じくらいだね。あ、そうなんや。主人公6歳7歳ぐらいなんや。このお城はおじちゃんとかばっかりだから、つまんないよ。つまんない、つまんない。だから君みたいな子が来てくれて嬉しいな。好きな食べ物はリンゴだよ。あ、そうなんや。僕はネギトロが好きです。あ、それはちょっと僕と合わへんな。ダンスとかも絶対陽キャやん。じゃあちょっとご遠慮願います。腰痛くなるんで。嫌い、嫌いなんです。お、急に煽ってきやがったこいつ。確かに君ちょっと暗そうだもんね。はっ、そういう子にこそダンス。うわー、やばい。無理やりテンションで押し切ろうとしやがって。無理やり自分の好きなことやろうとしてる。まあまあ、他人の踊り見るのはそんな悪くはないよ。一人で踊っといてくれ。ストレス発散、嫌なこと全部忘れて元気はつらずオロナミンC。ダンスは心のサプリメント。他人の受け売りかよ。ダンスダンスダンス、シャルウィーダンス。考えたら普通にダンスするだけじゃつまんないよね。ダンス、うわー、無理。クラスで休み時間になってダンスバトルしようぜとか言ってくる人いたら僕絶対嫌やねんけど。君が勝ったら僕も宝物あげるね。ここにあったカエルの置物とかじゃない、それ。もう僕取っちゃったよ。カエルだったっけこれ。ネズミか、ネズミの置物か。もし君が負けたらやばい、命取られそう。魂をかけたバトルが始まるんですね。うわー、じらす。ストレスストレッチして体をほぐしてレッツダンス。もう今戦って大丈夫かな。はい、レッツダンス。もうめっちゃ効くやん。特設ステージ、決戦のバトルフィールドやな。 KBF KBF 来た。音ゲーの始まりですよ。ルール教えて。
すごいね。ダンスフロだよ。踊り放題、やり放題。ダンスバトルの始まりだぜ。ミュージックスタート。あ、このうっかりさん。適当に誰か連れてくるからちょっと待ってて。こいつは知り合いいるんやな。主人公記憶喪失なんかな。ああ、チャンチョくん。何かいたから捕まえてきた知り合いじゃないんや。僕の知り合いやけどな。チャンチョくん、リズムに乗ってるね。あ、はい、怒られてる。チャンチョくん、すぐ余計なことするからな。はい、ちょっと嫌そうな顔してる。ああ、ルール説明してくれるんや。そのまま、ぶっつけ本番で完全ロキ君の有利で始めるかと思ったわ。聞いてやろう。僕の動きを真似してね。あ、真似するんや。そっちが先行ってことやな。曲が流れてる間に動きついていったんやね。キーボードの矢印キーを使ってね。はい、キーボードを急に使うんやな。マウスだけのゲームじゃなかったんやな。はい、そっちが左。はい、OKOKOK。動きについてこれなかったら罰ゲーム。了解、わかりました。まあよくある、これ覚えゲーじゃない、もしかして。で、反射神経か。あ、ちゃんちょく乗ってるね。あ、今からね。はい、反射神経やな。はい、これさ、ロチ君、これさ、楽しい？言っちゃ悪いけど、僕そんな楽しくないよ。ちゃんちょく、あ、間違った。ごめんなさい。違うんです。違うんです。あの、僕今キーボードね、左手でやってるからさ。罰ゲーム発動。あ、もしかして拷問部屋に連れて行かれるんかな？痛いけど一瞬だから大丈夫。あー。第3の目。何その特殊能力。チェーンソーマンで、キツネの幽霊出したみたいな感じだったけど。おお、いいっすね。ありがたい。ちょっと待って、右手でやるわ。封印してたわ、左手。ちょっとテニスの王子様の越前リスペクトやったわ。利き手と逆の方向でやるっていう。あれ見て、何が面白いのって思いながら見てる。あー、嬉しい。ご機嫌なダンスバトルの始まりだ。これあれね、喋りながらやってるとどうしても反応遅くなるね。これどれぐらい遅くても大丈夫なんやろ。さあ、乗ってきました。上と下がちょっと間違いやすい気がするな。クーふう、 BGM がいいね。このダンス楽しいか。なんか激しいダンスの方がウケるんじゃないの。はいはい、いいっすね。結構長いな。ミスりたくないから黙ってやっちゃってるけど。終わりました。ちゃんちょくんお疲れ。これ大丈夫やね。間に合ってないとこじゃないよね。すごいすごい。すごい。君のダンスすごく良かったよ。これを僕ダンスっていうのは割とダンスやってる人らに失礼な気がすんな。悔しいけど僕の負けだな。このゲーム結構小村さん有利やったな。宝物ください。それもしかして僕がすでに取っちゃったネズミのやつじゃない？ちゃんちゃくんその目かわいいで。あ、あったあった。はい。これ先にネズミの銅像を取ったせいで、
恨まれるとかないよね。太陽のピース、ありがとう。平和が第一。大丈夫、怒られへん。それ仮面の人。ロキくんなんかめっちゃ明るいな。この部屋から出たことないんですか。そんな理由ごちゃごちゃ言ってたかな。 あんまり尊敬してへんなこの感じ。僕も外に出るのは嫌だから。おー、引きこもり、そんなんじゃやっていけんぞ。別にいいんだけどね。でもね、はい、やっぱり寂しいよ。元気なように見てもそれは嘘で、ただの空元気。これやから陰キャ、これやから引きこもりレベルの低いやつは困んねんな。自分で引きこもっといて寂しいとか言い出すからね。明るくしないと君が悪がられるから。外の世界の人たちはとても怖いから。友達なんてずっといなかったよ。だから最後に君と遊べてすごく嬉しい。最後に遊んでくれてありがとうね。死ぬんかお前。遊び方を知らないからこれでよかったのかわからないけど、楽しかったよダンスバトル。最後に出会えたのが君でよかったよ。この世界にも楽しいことってあるんだね。なんで急に死ぬテンションになってんのこの人。でも僕はママに会うって決めたから、もうここにいることはできない。はい、ママってどっち側や。君も早くママに会えるといいね。ママは死後の世界に行ってんのか。わあ、ロジ君、僕もママに会いたい。ああ、でも主人公が自分のコメントしてる。なんか知らんけど悲しい終わりになった急に。とりあえず仮面の人とママは別人やったんですよねこの感じ。ロキ君はこれ死んだってことでいいんすか。なんとなく今ここにいる世界は死後の世界と普通の世界の狭間的なところにいるって勝手に想像してるんですけど、ロキ君はお母さんのいる完全な死後の世界に行ったって感じでええんかな。この雑な考察どうですか皆さん。はい、というわけでとりあえず今回こんなもんでいいかな。結構出てくる登場人物があれやね、キャラ立ってていいっすね。続きが楽しみになってきましたわという感じでね。またいろんなあれかな、この仮面の人が閉じ込めている人らに出会ってどんどん謎が分かっていくんかな。まあそんな感じになるんでしょうねという感じで、はい、今回はじゃあここまでにしましょうか。ありがとうございました。また次回お願いします。